活動停止。活動停止。あ、危なかった。ナイスだ、メリッサ。はあ、そういうカズマは最後まで逃げ回ってたわね。借りをチャラにするつもり本当にあるの？最弱色に無茶言うな。それにほら、金庫までたどり着いたんだし。そうね、あとはここを開けて。お、いよいよお宝と対面か。いたぞ、こっちだ。賊は二人だ。囲め囲め。おいおい、増援とか聞いてないぞ。まあ、あれだけ派手にゴーレムが暴れていればね。結構やばいんじゃないのかこれ。俺たち袋のネズミだぞ。そうね、このまま戦うのは得策じゃなさそう。さすがにこの人数差は面倒だもの。だからやっぱりあなたを雇っておいて正解だったわ。メリッサさん、どうして一人だけ金庫の中に？この金庫には外につながる通気口があるの。それじゃ後で合流しましょう。役目を果たしてね。は？閉めやがった。おとなしく投降しろ。ここから逃げられると思うな。まさか役目っておとりのことか。ジクシュー死ぬかと思った。メリッサのやつ、報酬も独り占めする気じゃないだろうな。そんなわけないでしょ。私は契約はきちんと守る主義だもの。お前、あそこから逃げるのにどれだけ苦労したと思ってんだ。報酬がなきゃ割に合わないぞ。さっさと分け前をよこせ。そんで俺は帰る。そんなにがっつかないの。余裕のない男は嫌われるわよ。今からちゃんと報酬を支払うから。おう、ってなんだその金色の猫じゃらし。まあ見てなさい、これをこうしてフリフリすると。あほら見て、モフモフちゃんたちが、モフモフちゃんたちがいっぱい来てくれたわ。おお、あよちよちかわいいでちゅね。お姉ちゃんたちがいっぱい遊んであげまちからね。もしかして俺たちが狙ってたお宝って？ええ、この黄金の猫じゃらしよ。これを使うとどんな猫でも懐いてくれるの。本当は私が独り占めしたいところだけど、報酬は山分けって言ったでしょ。ほら、存分にモフモフちゃんたちをモフモフしなさい。お家に帰ります。